さあ今回はですね、釣り兵の今日も釣れませんチャンネルなんですけども、家族で、兵庫県丹波市リゾートコテージに行ってまいりました。ここはほんと静かで、日曜日と月曜日行ったんですけど、ほぼ貸し切り状態みたいな形でしたね。本当に満足度が高い、コテージでした。露天風呂もあったりとかして、かなりおすすめです。ではこれで今から何分見て鶏の七面鳥丸焼き、鶏の七面鳥って変じゃない七面鳥の七面鳥の丸焼きをしたいと思います。いいねと思った人はいいねとグッドボタンを押して皆様いいねグッドボタンよろしくお願いいたします。息子も言ってですね、退屈することなくこのコテージの裏にですね、かなり大きな公園がありまして、アスレチックもありまして、川もあったりとかして、今回すごい寒かったんですけど、もうでもすごくテンションが上がる内容となっております。キャンプ道具を忘れててもですね、フロントに行ったらですね、貸してくれますし、販売もあったりします。ある程度のキャンプ道具は揃えていった方がいいと思うんですが、忘れたってなっても全然大丈夫です。安心して過ごせるコテージです。今回、鳥を1匹丸々買いまして、シンプルに塩と胡椒で味付けをして、アルミホイルでぐるぐる巻きに巻いて、この焚き火の中に入れて料理をしようという、もう至ってシンプルな料理なんですけど、こちらで鶏の七面鳥を焼いています。なんか火もったいねあ、焼き鳥食べようみんな。火まうよ。実際にですね、こうやってもう火の中に入れて、ちょっとしたらですね、グツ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 パチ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 って音がして、離れていても、鳥焼いてる匂いがするなってもうかなりわかりますね。で、ここのバーベキューコンロも備え付けであったので、買ってきた焼き鳥を焼いて食べていますね。めっちゃうまかったですね。このバーベキューコンロこういうタイプ初めて使ったんですけど、炭がすぐなくなりますね。あんまり入れすぎると。でも、もうバーベキューコンロ自体がすごいでかいんで、もう炭のどのぐらいの分量かがもう全然わからなかったですね。今回の動画は、後半に焚き火の動画を用意していますので、よかったらぜひ、ご覧ください。扱いが難しい。あっち。みんなバーベキューが慣れていないのか、キャンプが慣れていないのか、あーだこーだ言いながら本当やってるのが本当楽しかったですね。
さあ、こちらの音が聞こえますでしょうか。パチパチパチというか、この中で、チキンがですね、本当に油を出してですね、もう焼かれている状態になっているんですね。この時にですね、一緒に焼き芋をしてます。これもアルミホイルで一回濡らしてですね、そのまま入れてるんですけど、もう本当完成なのか失敗なのか、まだできてないのかも全然わからないですね。でも汁めっちゃ出る多分。いいよな。もうあと5分いく？そうなんですね。なんかまだな気がして、この時ももう5分行こうって言ってて、まあ丸焦げになってもそれはそれで面白いかなって思うんですけど、まあやるからにはしっかり食べたいですね。こう上のこの鉄の棒みたいなのあるんですけど、これを飯盒かけてで、飯盒水産するっていう、多分そういう棒だと思うんですけど、この焚き火で飯盒したんですけど、めちゃくちゃ美味しかったですね。もう水だけはしっかり分量を守ってやったんですけど、炊く時間とかもちょっと正直あんま分かんなかったんですけど、本当にでも完成した時はもうめちゃくちゃ美味しくて、もう冷えてもなんか美味しかったですね。北京ダック回収します。北京ダックじゃない。アップとかできんの？早いクリスマスです。まずお母さんの芋をこちらに置く。すいません、これ北京ダックじゃないですね。鶏の丸焼きですね。なんか、どんな料理がなのか全然分かってないですね。かなりこれは鶏の脂がすごくて、もうファイヤーでした。実際にほんと鶏の油で余計焚き火燃えるみたいな感じですね。で、もうアルミホイル、シンプルにこれアルミホイルだけで巻いて料理してるんですけど、結構中はこんな風に真っ黒なんですけどね。でもいい感じで焼けてましたね。それめっちゃうまそうでしたね。実際うまかったんですけど、もうなんかほったらかし料理みたいな、もう塩コショウしてそれちょっとなじまして、フォークみたいなんでちょっと鶏を刺してですね、ちょっと柔らかくしといて、もうシンプルにそれでアルミホイルで巻いて隙間なくして炭に入れるみたいな感じですね。これは美味しかったです。かなり簡単でしたしね。焼く時間だけがちょっと読めなくて、そこだけちょっと次の課題みたいな感じですね。じゃあ切る？はい。で、あとはつついて食べたいと思います。はい。ではこれでさばいていきます。はい。今日はクリスマス。街は賑やかお祭りですか？そうなんですよ。これ実際に包丁で開いてみたらですね、実は中が生だったんですね。うわ、生だなーってみんなで言って、でもうシンプルにこれ切って、もう何等分にかに切って、もうそのままそこの炭で焼いたんですよ。でそれがまたうまいんですよね。そこで焼いといて。焼いたら
で焼いて。そうやそうやそうや食べれんやろ。まあ、その肉が薄いから。だんだんだん今日はみんなで親孝行だ。こういうとこ来たらほんと料理とかバーベキューとかなんかすごいもうテンションが高くなっちゃってあんまり座ることしないんですね。逆に座ったらもうなんか立てないぐらい立つのがもうほんと嫌だなって思うぐらいになっちゃうので、もうずっと立ってなんかいろいろしてましたね。でもなんか疲れないですね、この時はね。皆さんはどうですか？ずっと立ちっぱなしですかね。めっちゃうまかったです、これは。これこういこうか。行こう行こう。やっぱ面白いよね。まだ2時半だ。でもここからはですね、しっかりとした焚き火の動画になります。改めてこういう焚き火を見るとですね、本当に癒されますね。僕もずっと途中から焚き火をして
炎を見てたんですけど、なんか今年大変だったこともあったなとか、この時しんどかったなとか、そういうのも思いながら焚き火の時間を楽しんでましたね。でまた夜になると至福の時間でした。この時はですね、家からですね、よく皆さんも使われるかもしれませんが DIY の 2x4 の木をですね、ちょっと端材をストックしてたので、それを持っていかさせてもらって、今回楽しんだんですけども、かなり便利でしたね。この焚き火の動画で癒されてください。この焚き火の動画でぜひ皆様も癒されてください。
見てられますね。今年はどんな1年だったのか、大変だったことも楽しかったことも、なんか炎を見てたら次々と思い浮かべるようなことが多かったですね。なかなか都会では焚き火するところもなんか難しいですけど、ほんとこういうとこ来たらですね、焚き火の良さっていうのが改めてわかりますね。実際にもし電気やガスや水道を止められた時にですね、やっぱりその復旧だったりいろんなことがこれからあるかもしれませんが、やっぱり火を起こしてその時の難を乗り越えるっていうのも本当にあまりない世の中かもしれませんが、そういう知識だったりそういう経験って本当にあった方がいいかもしれないですね。また焚き火をしたいです。
す。